動物園では餌を定期的に決まった量食べられることや争いが少ないことから20年以上生きるものもいます。まもなくそのライオンバスはステーションに戻ります。ライオンとはお別れです。お楽しみいただけましたでしょうか。またのご利用をライオンバスともどもお待ちしております。ありがとう